絶品外飯スペシャル。まず早速取りに行きましょう。はい。湖氷、何だと思いますか？この下にいるあれかな。生き物でしょ。淡水魚最大の魚ピラルピ。違う、ワカサギでしょ。ここ釣れんのか。これなもしなかったらもう今日の特番はなしなし。まあ昨日釣ったやつがあるからああ、なるほどね。最悪ね。最悪ね。めちゃくちゃ強力なライター。船舶ランタン。世界に1本しかない皮膚希望。これ眺めながら酒飲めるから。こうやって言うね。何言ってんだこいつみたいな。ないで。